こんばんは。前髪が長すぎ問題。こんばんは。お疲れありがとう。いてて。ダメだこの前髪は。困りました。こんばんは。ハートもお疲れもありがとう。こんばんは。ファイト。ありがとう。前髪長です。ありがとうございます。明日はねカラーズです。アブありがとう。明日どうするの髪型。なんか去年のカラーズすごいはっちゃけた髪したんですよね。今年はどうしようかな。今年はねドレスコードが赤なんですよ。だから赤なん、あの衣装も赤なんですけど、そう赤なんでね、ありがとう。はっちゃけた髪できないな。できないできない。ありがとう。あのマイク、あでもありがとう。カープの T シャツしか持ってない。いいんだよ。カープの T シャツ、なんか赤を身につけて、赤だったら何でもいいの。マイクありがとう。はい、ハートありがとう。そう、ワンポイントでも OK なんです。ほっぺ赤にしてきたらどう。明日はもうほっぺをめちゃめちゃ赤くして。ありがとう、ヤシの木。なんかさ、台風が来てるやんか。でさ、なんかさ、広島にさ、多分8月、なんか進路見たらさ、8月の9日ぐらいがなんか結構かぶっとる感じがすごいしたんやけどさ、変な曲がりが、すごい進路をね、大幅に変えてね。いや、そう、ソルハの生誕祭、いやね、あのね、私も生誕祭の日に台風が丸かぶりするかもってなって、わーってなったんですけど、今度はソラハの生誕祭にね、なんかちょっとね危ない感じがね、無事開催されたらいいんですけど。めっちゃ可愛い、ありがとう。ちょっとドラさんは台風を呼ぶ人たちっていうことで、なんかそう巻き起こしていきますね。いい、ありがとう。え、でもね、あれですから、進路はねバチバチに変えるのでね、まだわかんないですよ。嵐を呼ぶ。本当に多分ソラハだったら吹き飛ばす。ソラハの力で。
進路変える。そうだよ、台風は優柔不断なんで、どうしよっかなって、ね、9日ね、ココナッツジュースありがとう。ゼロさん全員配信してる今見てんの見てるんですか。今日のおはようツイート頑張ったねおはようツイート頑張ったねって言われた。なんかさ、夜が全然眠れなくってさ、だからさ、寝つくのがめちゃくちゃ遅いの、本当に遅くてね。でね、本当に90分サイクルぐらいで起きるんですよ、睡眠が。もうだいたい1時間半とかでパッて目が覚めて、はぁってなって、そうで、その時間外に目が覚めて、はあ、ツイートができない困る困る。はい、ありがとう。夜泣きする、そう、おぎゃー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 すやすや、おぎゃーおぎゃーすやすや、はい、ありがとう。ふえん、おぎゃやばい、やばすぎだ。新幹線の走行音流しておけば寝れるんじゃない。私、新幹線の走行音がなんか子守唄みたいなわけじゃないんですよ新幹線で寝るけど、新幹線の音で眠れるとかじゃないんですよ。本当に嬉しいんだっけ、ありがとう。ホットミルクいいね、牛乳あったかな。レムとノンレム、え、なんかめっちゃ夢見るんですよ本当に。で、毎回犬が登場するんですよ。もう、あの、実家でワンちゃんを2人飼ってるんですよ。で、そのワンちゃんたちが2人出てくるんですよ、毎回夢に。で、もう毎回毎回出てくるもんなんで、そう、あ、今日も出てきた、もう、そう、ももちゃんとここちゃんって言います。中村モード、中村ここ。ちなみにももちゃんはひらがなで、ここちゃんはカタカナなんですよプチ情報。ドルもありがとう、あとも、ココナツもありがとう。中村、ももと、ももがひらがなで、ココがカタカナ、表記はね。そうなの、いや、そういうつもりなかったんやけど、なんか動物病院に登録した時に勝手にそうなってしまったんですよそんなつもりは特にないんですけどね。なんかなんでかわからんなんですけど、動物病院の人が登録したのが、なんか中村ココア、ココがカタカナで、ももはひらがなだったんですよね。そう、でも特に気にしてないです。私もココちゃんのことひらがなでココンって書きますなんかね、うちのなんか、ももちゃんとココちゃん、ワンちゃんはね、なんか、そう、この間、家族が
全国ツアーの神戸見に来てくれてたから、家を開けるってなったらやっぱりこうホテル、ペットホテルとかに預けないといけないんですよ。だからももちゃんとココちゃんもね、ペットホテルにね、そうお父さんが預けに行ったんですけどね、なんかね寂しがる様子が一個もないらしくてね、なんならそのペットホテルに友達がいるから嬉しくって、もう喜んで行ったらしくて、ペットホテルにもうすごいすごいルンルンで行って、でもうその一緒にねペットホテルに泊まる友達が大好きらしくて、なんか一緒になんか犬と遊ぶのが好きらしいの。だからすごいもう楽しそうに行ったらしくてね、満喫したらしいなんか言ってました、すごい嬉しそうに行ったって。こっちがすごく寂しいです、なんてことでしょう。ありがとう。なんかね結構みんなで遊ぶ時間みたいなのがあるらしくて、その行くペットホテルが、だから他のワンちゃんと遊べるらしくて、そう他の友達、なんか犬同士で喧嘩とかが一個もなくって、もうめっちゃ誰でも大好きなんですよ。だから多分遊びたくって、幼稚園、そうよ多分さ、ペットホテルから家に帰るの憂鬱だったんじゃないかなふう、友達との別れ、犬見知りしないですね、犬見知り、ペットホテル大好きだし、なんかちょっと複雑だよね、こっちとしてはちょっと寂しがってほしいよね、なんかうーって家族とのしばらくの別れを、なんかね、そう超楽しそうらしい、楽しんでるんやって、ありがとう。大きい犬でも平気。あ、でもなんか散歩の途中に家の近くに近所の犬がいて、その大きい犬なんですけど、いつもその犬に挨拶してたんで、多分大きさとか関係なく好きなんですよ、ワンちゃん同士すごい、そう友達、犬付き合い上手、犬たらしはなんか人たらしや、犬語喋ってます、楽しそう、犬とも会いたい、今日夢でね、ペットショップじゃない、ペットホテルじゃなくて、あ、動物病院に連れて行く夢見たんですよ動物病院に連れてって診察券がなくて焦る夢を見た、ないない、会いに行った方がいい、犬に、いや行きたいんやけど愛媛に帰る時がないよね、うん、なんかさ、だいたいみんなお盆とか帰ったりするじゃんか、でもお盆もね多分帰れなくって、うん、病院連れて行くとギャン泣きする、え、うちのももちゃんとここちゃんもギャン泣きするよ、なんか家から車で45分ぐらいかかるところの動物病院連れてってるんですけど、なんか車に乗せて行ってたら、途中から2、30分ぐらい経ったら、だんだん、あ、自分は病院に連れて行かれてるんだってのが外の風景で分かってきて、で、あの泣き始めて、もう相当嫌がってる、めっちゃ泣く、でも着いて中に入って
看護師さんに会った瞬間にデレデレになる。意味わからん。気が早いよ。一回逃げた。看護師さん多分好きなんだろうね。喜ぶ。可愛くない？人と一緒？そうなの？女の子、そうだよ、どっちも女の子ですよ。かわいい。会いたい。マイキューが看護師なら毎日通う毎日通うって、体が健康だったら通われても困るんじゃないですか看護師さん。何をしに来るのか。ね、病気？風邪ひく？検査で来るの？ねえ、私、いやでも看護師さん、そうだね、なんか入院とか特にしたことがないからな。でも優しいよね看護師さん。ね、ありがとう。沖縄で？ああ、沖縄で入院はしてないですよ。ただ病院には割とずっといたけど、入院はしてないです。ホテルいた。さあコロナにかかった時にさ、そのホテルをさ移動しないといけなくってさ、でもさホテルからさもう歩くのが歩けなくってさ、何回もさ電話がかかってくるんだけどさ、もう本当に本当にもう歩けないんですよ、もう無理ですって言って、あとまた今度にしてくださいまた今度にしてくださいって言って、いや本当に移動できなすぎてまた今度とか無理なのにいやそうよ、頑張ってくださいみたいな、もう向こうも。完全に治った、結構前よ。11月とかやけんさ、半年以上前のことよ。
去年の11月よ。前日のショールームしてた。確かに。体に異変を感じてた。本当にありがとう。ねえ、もうさ、コロナもさ、最近さ、夏になってよりさ、マスクをさ、なんか結構しない人が増えたじゃないですか。でさ、なんかコロナもちょっとさ、また若干流行ってるからさ、気をつけないとね、いけないですよね。ね、やっぱ暑いとマスクはね、なんか体調が悪くなるからね、みんなね、外すけど。うん、気をつけて。え、みんなもね、気をつけて。私もね、ツアーはしっかり完走したいし、あら、ありがとう。9波なの？9回波来てるの、結構すごいわ。目マスクしたら息苦しくない？夏汗かくし、うん、蒸れる、蒸れ蒸れ。日焼けする？え、ほんとマスク焼けするよ。みんなここだけ白くなるよ。まあ、外では結構外してる人が多いんじゃない？外だし。ありがとう、ありがとうございます。ココナッツトラブもありがとう。仕事の時マスクしてる？いや、仕事の時こそ外さないといけないから。リハも割と外さないといけないんですよ。やっぱマイクを使うときは絶対にマスクしてちゃダメなので、うん、ありがとう。外しマイクテスト、なんかマイクの音量を調整してもらうんですけど、マスクしてたら遠くなるから本番通りにしないといけなくって、マスクは外さないといけない。レベルを取ってもらってるから、リハ中に。本番と変わっちゃまずいから。マイクチェック、マイクチェック、ワンツーワンツーリズム感は良くないけれど、スカートひらひら踊りたい。テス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 って言うよね。テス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 。マイクありがとう。
目がしばしばする。しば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 。もう目がしばしば。乾燥したのかな。コンタクトかも。ドライアイ。まばたきしない。ぶなちゃんありがとう。今日さ、家にさ、部屋におじいちゃんがいるの。あの、本当におじいちゃんがいてさ、私のこの広島の家にさ、おじいちゃんが来てるの。でさ、そう、今日リハしてたんだけど、帰ったら、まあ、おじいちゃんとお母さん、そうよ、なんで本物のっていうか、そうよ、おじいちゃんが本当にいるの。おじいちゃんがワイルド、そう、ワイルドのおじいちゃんが来てて、そう、ちょっと広島来てるので、お母さんもそう来てて、そうほん、いや、ほん、なんかそう、今日もトイレ行って、その後帰りにどこの部屋だったかなって言ってきて、あっちだよじいちゃんっていう会話してたんですけど、なんかさ、私もさ、今ショールームじゃこんな落ち着いてるけどさ、ショールーム、あの、この配信してなかったらさ、うわーとか言っててさ、うわーとかって叫んでたらさ、おじいちゃんもさ叫び始めてさ、うわー、なんかさ、獣がさ二人この部屋にいるみたいなさ、もうやばい空間が生まれてさ、おじいちゃんも獣みたいな、うわあ、共鳴し始めた。で、それを見たお母さんが、ああ、情緒不安定ねって我が家はやばすぎる。叫ぶ家系、うん、そんなことないよ全然。おじいちゃん寝たか。ああ、さっきもう寝てました。就寝。私が帰ってくる頃にもう寝るって言ってたんで、割と早めの就寝です。おじいちゃん寝るの早い。でも多分私よりも早く起きるからさ、朝。朝早いと思う。でもおじいちゃんね、なかなか寝ないんですよ。でね、覗いた時にね、なんかこうやってね、こうやってしてたから、何しようみたいな、ね、眠れんのって言って、そしたら、うんみたいな、何考えよったんったら、お金のことを考えていたって言ってて、お金みたいな、お金がどうしたみたいな言ったら、なんか愛媛から持ってくるの忘れた、どうしようかなって言っててみたいな、どうしようかな。リアル、え、結構リアルなこと考え。いやね、そう、おじいちゃんお金、いつもお金忘れたって言ってる。
つも言ってる、いつも言ってるよで、なんかいつもお金忘れた、お金持ってきてないっていつも言ってて、そうでもわざとだろ。でもそう、お母さんがそうよく言ってるそれ。かわいいおじいちゃん。ありがとう。ご飯、あ、でも今日愛媛はお魚がすごく美味しいんですけど、地元のお魚がすごくお安くて、本当にもうめっちゃ、もう本当にこんな価格で売ってるのみたいな値段で売ってるんですよ。で、愛媛からそうお母さんが持ってきてくれて、お魚を、そう今日はお刺身めっちゃ食べた。タイとイカとなんだっけ、ヒラメ、あとシラス丼食べました。豪華よね。そう、愛媛の全部お魚。ありがとう。シラス丼めっちゃ美味しい。おじいちゃんカラー作るの？うん、ライブは来ないです。おじいちゃんはやっぱちょっと疲れちゃうんでね、なかなか。赤のドレスコードでめっちゃおしゃれ。来たことあるか、一回だけあるかな、一回だけ。でもそれも本当コロナが始まる前の時に、なんかイオンとかで、イオンのなんか中とかでさ、イベントとかあった時に一回、それでそうショッピングモールとかのにそう聞き、ライブとかを見た、ちょっと見たくらいで、それぐらいかな。まあ、ライブハウスとかには来ないですね。ドレスコード忘れてた？ドレスコード大事ですよ。おすすめはここを赤色にしてくること。ここ赤に塗ってくる。かわいいよ絶対。ここ赤だったら絶対かわいい。血色感もマシマシで、アンパンマンはここも赤くしないと。結婚してかわいい、ありがとう。いいんじゃない、鯛を抱えて持っていく魚の匂いがするライブ会場ちょっと困るかも。魚の匂いか、磯みたいな。でもなんかカープの人多そうだな、なんかなんとなく赤だもん。
赤いタイ、そうピンクのタイはダメ入れません。赤いタイチさん、ドレスコードタイ、赤以外入れんの？いや入れるよ入れんことはないよ、全然入れるよ。縁起良さそう、確かにめでたいよね、めでたい、いいじゃん。七福神、縁起物。なんかさ、赤だから興奮しちゃうかもしれない、牛みたいな気分で走り出しちゃうかもドレスコードが赤だったら赤いものばっかり見すぎてこうカーって髪の毛が逆立ってきて明日が不安ですね。57分、暴れます。おやすみ、おやすもう。明日はまあ2公演なので、昼と夜ありますので、また夜に配信します。ちょっと壇上呼ぼう。りょんきゅうさん、ぽんたさん、シーサーさん、はやりんごさん、おっさんずさむさん、太郎くんさん、マンモスピアさん、坂道 FC さん、ぼんちゃんさん、南波のひさとさん、くまねパパさん、ふくちゃんまるさん、きなぺこさん、ありがとうございます。見て、三つ絵めーん、気づいた？こっちが三つ絵だったの。あ、三重か、え休み、お休み。ありがとう、ギフトも。シワ？シワじゃないよ。お休み。また明日。明日も頑張ろう。